皆さんこんにちは、スイーツクリエイターハイジです。今回はシュークリーム作りのポイントについて見ていきたいと思います。まずは生地作り。生地のポイントは2つあります。1つ目がグルテンを出さない、2つ目がでんぷんを固化させるというのがポイントになります。この2つを見ていく前に、シュー生地が膨らむ原理について見ていきたいと思います。生地の中に含まれる水分が水蒸気に変わることによって膨張します。このような形で、シュー生地の中にはたくさんの水分が含まれています。それを高温で一気に加熱することによって、水分が急激に水蒸気へと変化します。で、水が水蒸気に変わるときに体積が大きくなります。その急激な体積の変化によってシュー生地は膨らみます。ではポイントについて詳しく見ていきたいと思います。まず1つ目、グルテンを出さない。グルテンの粘りが強く出るとシュー生地は膨らみにくくなります。そこでバターに含まれる油脂がグルテンの形成を抑制してくれます。ここで一つ注意が必要です。バターが完全に溶けた状態で小麦粉を入れるようにする。バターが完全に溶けた状態で小麦粉を入れないと、水分と小麦粉がつながって途端にグルテンが発生してしまいます。ですので必ずバターが完全に溶けた状態で小麦粉を入れるようにしましょう。それから2つ目のポイント、でんぷんを固化させる。固化というのは、でんぷんが水分と熱によってのり状に変化することを言います。しっかりと加熱して固化させる必要があります。だいたい80度ぐらいを目安にします。温度計がある場合は、温度計で測っていただければと思うんですけれども、目視で確認する場合、目安としては鍋底に薄い膜が張るぐらい、しっかりと加熱していきます。固化させることによって風船のように生地が膨らんでいきます。では作り方動画を見ていきましょう。ここで溶けてから沸騰させていきます。一回沸騰させます。で、バターは小さめに切って入れるのがいいですね。なかなか溶けないので、はい、沸騰したら火を止めて、ふるった粉を入れて、で素早く混ぜます。80度から85度ぐらいまで加熱します。この時今作ってる量がかなり少ないので、結構早い段階で、温度が上がると思います。目安としては底に膜ができるぐらい、もう本当にこの量だとかなり早いと思います。こう言ってるうちに底に膜ができてきます。はい、これで、あとは余熱でやっていきます。これで少し生地を冷ましてあげます。卵に熱が入るのを防ぐために。で、卵はしっかり溶いた状態で入れていきます。すぐ冷めると思います。これで少しずつ卵を入れていきます。
これだとまだ硬いのでもう少し卵を入れます。まあ、卵もね、あの個体差があるのであるのと、あとはシューはグラム何グラムっていうよりもこの時の状態での見極めが必要です。今こんな感じ、落ちた、落ちる時の感じと、あとは落ちた後の生地の状態でどれぐらい水分卵を入れるかっていうのを判断しますですね。もう少し卵入れます。本当にあとは微調整って感じですね。作ってる量が少ないので少量で変わってきます。今回は生地作りについてお話ししましたが、次回以降の投稿で絞り方や焼成について、カスタードクリームの作り方についてお話ししますので、ぜひそちらもご覧ください。以上、ハイジでした。